江戸川メディアラボがお届けします。チャンネル登録よろしくね。はい、どうもご視聴ありがとうございます。今回はですね、渓谷の掲示板からのご紹介でございます。渓谷民、日本は正直本当にすごい国じゃないですか、というですねスレッドがありましたのでご紹介していきたいと思います。それではスレの書き込み行ってみましょう。ぐーちゃんお願いします。素直に行って、渓谷とはクラス自体が異なる国です。歴史を見てもアジアで唯一近代化に成功。我々民族が数千年にわたって苦しめられてきた C 国を日本は恐れずに打ち破ったこともあり、アジアの国家だけでロシアに勝利、経済力でアメリカを脅かす時代もありました。最終的には負けましたが、アメリカと戦ってみたりもして、西洋人の中で働く日本人もたくさんいて、市民意識を見ても他の東洋人国家とは比較にすらならないそうです。アジアの国からどのようにしてこんな国が現れたのか、運がいいのか、それとも本当に遺伝子自体が他のアジア諸国に比べて優れているのでしょうか。はい、というですね書き込みでした。それではですね、こちらに対して渓谷の反応を見ていきましょう。はい、それではですね、1人目こちら。世界中を探しても本気で日本を見下している国は我が国が唯一だと思います。アジアで最初に近代化して世界大戦まで巻き起こしたのだから、それは本当に驚くべきことだと思う。正直言って今も日本はすごい国だと思いますが、資産が我が国とは比較になりません。市民意識から違う、我が国のはるか昔から先進国として走り続けてきた国。はい、というね、意見でした。それではですね、こちらに対してチャット、あ、なんかまだ言いたいことあるみたいですよ。じゃあちょっと聞いてみましょうか。こちらね、1人目何？日本に行って半年生活してください。我が国より経済規模は大きくても利便性はゼロです。コンビニが良いぐらいですか？わら、スレ主のような人間を作り出すのだからすごい国ですよね。過去の栄光を見れば輝かしい時代なんかどこの国でも存在する。日本がつい最近だったというだけで、かつてすごい国だったことは認める。でも今は衰退している。現時点を見てもすごい国だと言えるのだろうか？わら、それでは行って買って食べて応援して頑張ってください。日本が渓谷の代わりに C 国の隣国だったとしたら、あまり違いはなかったと思います。素晴らしかったと過去形にするのが正しいです。昔は本当にすごかったと思います。しかし30年間停滞し続けて、すごい国から普通の先進国もしくは停滞中の国というイメージになりました。2000年代初頭までは本当にすごい国だと思ってた。でも最近ではただのアナログな国としか思えない。そんなすごい国にわずか数十年で追いつき、すでに分野によっては抜き去っているという。現在どちらの方がすごい国家と問われれば、我が国の方がすごいと思う。はい、というね意見でした。それではですね、チャットの反応を見ていきたいと思います。はい、それではですね、上の方からいきますかね。せやな、でもこっちみんなお前らがひどすぎるだけだ。以上。ケイのがすごいよ、常識外れで。知らぬは渓谷ばかりなり、そのまま知らなかった方が良かったんじゃね。ごめん、比較されること自体不愉快。お前らは日本に勝ったんだろ。まあな、チャイナとロシアとアメリカと戦った国だしね。いや、世界大戦は引き起こしてないんだが。鉄砲伝来後、誰の助けも借りずに50年で世界一の鉄砲保有国になったの知らないの？アメリカと堂々と戦った国だよ。お前ら見たく逃げない。技術パクっても心意気が伴わないとこうなるという、いい反面教師の国になってくれてありがとう。わら。ま、基本的に科学的見地から計算と DNA 全く違うから。日本の鉄道はそんなに脱線衝突事故は起こさんけどな。衰退してる国より衰退してるのに、日本から何も輸出しなくていいんですね。渓谷って日本より利便性がいいんだ、食えないのに。日本が衰退とか言いながら渓谷も衰退中だよね。え、利便性のゴンゲがコンビニちゃうの。今や役所でトラニャな乱書類もマルチコピー機で手に入るんやぞ。わらわら。確かにアメリカには負けたけど、戦闘機の技術と運転の技術がすごかったんよ。アメリカ軍機から手紙が落としてきて、手紙の内容は技術を褒めていたよ。
その30年も支援されてた国あるんですよ。日本の失われて30年の間に誰も GDP 抜けないんだが、 IT 強国を語っておきながら失敗ばっかりしてる国に言われたくねえわ。一昨日ぐらいにさ記事あってさ、住民票、まあ日本でいうマイナンバーのパスワードの方かな、ネット用の e-tax とかやってる方はご存知かもしれないですけど、でもあれか、マイナンバーカードを作るときに暗証番号あるじゃないですか。あれの警告バージョンの暗証番号が、本来自分しかわからないし、自分しか作れないじゃないですか。あれ、自分の知らない間に他の人が自分の暗証番号を勝手に作ってたっていう記事が出てましたよ。とか、今日はね、ハッカーの中継地点に警告がなってるんですって。IT 強国とね、自称している警告さんが、ハッカーの経由地になっているということで。なんかそういう記事がありましたね。はい、民間に操作ができないんですって。それが理由で民間のネットを経由してハッカーが、まあ、世界中で警告経由で、まあ、暗躍しているという記事がありましたけどね。日本は今年の IMF 試算で日本が5位に下がるって。うん、ほんとすごいよ。イジェミョン先生みたいのがが次期大統領になりそうな国なんてなかなかないですよ。誇ってください。わら、警告のキャッシュレスって最悪らしいな、外国人にとって。はい、ということでね、それではこれで終わりにしたいと思います。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録評価ぜひぜひよろしくお願いいたします。それではまた。